皆さん、こんにちは。かつてモラハラ離婚と言われた高橋ジョージさんと三船美佳さんの離婚騒動。別れた一人娘と高橋ジョージさんは10年ぶり再会を果たしたそうです。その後は父の日にはパパと呼ばれましたと語るなど、関係性は良好のようです。どのような経緯をたどってそのような関係に戻ることができたのでしょうか。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。220万枚を超えるメガヒット曲ロードで知られる高橋ジョージさん、元妻三船美佳さん42と離婚し、10年ほどは一人娘と会うことがほとんどできない疎外状態にあったそうですが、今年父子の関係に大きな変化があったということです。この春、20歳を前にした彼女本人から突然連絡があり、2週間の間同居することになったのだといいます。娘と再会を果たした高橋ジョージさんがその親子感を語っています。あれは2024年3月23日の午後、仕事のメールチェックをしていたら、お久しぶりですって書かれたメールが届いたんですよ。差出人には娘の名が。ちょっと待って、これ誰かのいたずらだろうって思ってみたら、すごく長くてね、なりすましじゃ知りえない内容だったの。もしかしてと思って私のプライベートメールのアドレスを教えました。そうやってやり取りが始まったと、娘さんの方からアプローチがあったことを話しています。高橋ジョージさんが故三船敏郎さんの娘である女優三船美佳さんと結婚したのは1998年のことでした。24歳差の夫婦は大きな話題となり、2004年には娘が誕生しました。しかし2013年の暮れ、三船美佳さんが娘を連れて東京の自宅から大阪に移り、別居を開始したことが報じられます。調停裁判を経て2016年には離婚が成立したということです。高橋ジョージさんが娘と2人で会ったのは2014年3月23日が最後だったそうです。この時は高橋ジョージさんの大阪でのライブ会場に娘が訪れ、夕食を共にし、宿泊先で一泊しました。ハイカラビデオ。しかし離婚成立後は半年に一度2枚の写真が送られてくるだけのみで、次第にそれも途絶えたといいます。2019年3月末、双方の弁護士同伴のもと、大阪の喫茶店で2時間顔を合わせたことがあったそうですが、当時14歳、思春期真っ只中の娘にあんたと呼ばれるなど、決して打ち解けた雰囲気ではなかったといいます。そして以後5年間2人は一度も会うことはかなわなかったのです。ちなみにその後三船美佳さんは再婚し、2020年には女児を産んでいます。その間は懲役を食らったようなもんだって諦めてたんです。でも子供以外には会えてるから幸せな方なんじゃないかなって無理に思うようにしていたわけですよ、とその時の心境を語りました。一切コミュニケーションがない状態で高橋ジョージさんは娘さんのことを思い続けてきたといいます。最後に楽しく会えた3月23日だけはなぜか忘れられなくてね、毎年その日になると、今年はあれから例年目だと数え続けていました。そして毎年、今年も何もなかったと。今年の3月23日はちょうど10年、その少し前に姉から連絡来るような気がするから部屋片付けておきなと言われたんですよ。そんなことあるかと思っていたら、と突然事務所宛に先ほどのメールが届いたというわけです。メールにはおおむね次のような内容が記されていたといいます。ご無沙汰しております。数年お会いできていませんが、いかがお過ごしでしょうか。3年前に生まれた妹はとても可愛くて、今まで子供に関心がなかったのに初めて愛おしさを感じました。去年の11月に19歳になりました。今年はもう20歳になります。なんだか不思議と達成感があります。自分ももう成人である以上、真剣に縛られずに話ができるのではないかと思い、ご連絡させていただきます。高橋さんがよろしければ、5年前のような乱暴な言葉遣いではなく、きちんと敬語が使われていたそうです。その後やり取りされたメールには、19歳の娘の様々な悩みが綴られていたといいます。将来のこと、家族のこと、友人関係のこと、
たくさんありました。溜まっていた思いがあったんだろうね。だからこそ何かを変えようと思って連絡をしてきたのでしょう。とにかく会おうという話になりまして、4月に彼女が東京に来ることになったんです。しかしそれには条件をつけた。来るんならちゃんと母親に行ってきた方がいいよと。だって黙って俺に会うことは娘の母親に対しての裏切りだからね。そこで娘は母親に手紙で自分の意思を伝えたようです。母親もあなたの人生をこれからも応援しますよって賛成してくれたようです。ということで再会が決まりました。新幹線代を振り込もうと口座を教えてもらったら、名字が新しいお父さんのものになっていたけど、それは記号だからいいやと思いましたよ。ハイカラビデオ。その日は駅に迎えに行って焼肉ランチを食べて、うちに一泊泊まりました。顔形はもちろん幼い頃とは変わっていたけど、時折昔の面影が残っているのを感じる瞬間がありましたね。娘は悩みや将来の不安をたくさん話し、今まで自分は守られすぎてきた、自立したい、そのために力を貸してくださいと言うんです。そして将来の選択肢を広げたいと。それで東京来ると提案したんです。娘もうなずいて、こうして娘さんは上京することになりました。後日高橋ジョージさんの自宅には段ボール箱20箱が送られてきたといいます。娘は6月9日に行きたいって。なんでその日って聞いたら、6月9日ってロックの日だよね、大切な記念日だよねって。そして父子の生活が始まりました。その日は品川駅まで迎えに行きました。娘が荷物いっぱいあるからって言うから、いや俺の上京した時と一緒だわと。俺は17だったけどって盛り上がりましたよ。その後2週間娘はうちにいました。毎日私がご飯作ってスクーターの後ろに乗せて買い物に出かけたり、10年ぶりの水入らずの時間だったそうです。三船美佳さんがかつて出演したドラマの VTR も2人で見たといいます。君のお母さんこんな素晴らしい芝居してたんだよって私感動して泣きながら娘に言いました。その姿を見て娘はショックを受けたみたい。私が母親のことを心から尊敬していて、全然憎しみを持っていないことが分かったんですよね。娘もこれまでバラエティーでの姿は見たことがあったけど、母が芝居している姿はほとんど見たことがなかったようなんです。芝居を見て母親のことも尊敬できたみたいと自当時の状況を語ります。親子にとっていくつか節目となる日もあったそうです。6月12日がうちの父親の命日なんですよ。父が亡くなったのは2015年だったので、最後は娘と会えなかったんですよね。80になってからの損なので、娘が生まれた時親父は誕生日1週間目おめでとう、2週間目おめでとうと毎週メッセージを送ってくるほど、バカかって思うぐらいの可愛がり方でした。そんな親父の命日の日に一緒に手を合わせられた。もう一つは16日に父の日を祝ってくれたこと。娘からシェーバーをプレゼントされた。そこにはメッセージが添えられていて、この空いた10年分の思い出も一緒に作っていこうねと記されていた。これはもう過去最高の父の日でしたねと語ります。そうした生活を送る中、いつしか娘は高橋ジョージさんをパパと呼ぶようになったといいます。5年前はあんたと呼ばれていたのが高橋さん、続いてじいさん、そして幼かった人同じようにパパと呼ばれるようになったのです。2週間が過ぎた頃、娘さんは家を巣立つように出ていきました。地方で住み込みのバイトを見つけ旅立った。いずれ留学にトライしたいとも言っていました。自立して一人での生活へ挑戦してみたいという思いと、いつでも帰れる巣があることを確信したからだと思いますと述べています。いかがだったでしょうか。今回は高橋ジョージさんと娘さんの関係性について見てきました。その後の親子はどのような関係になっているのでしょうか。今も LINE でやり取りをしていますよ。2週間一緒に住んで娘がもう連絡を取ってこないならそれでもいいと思っていたんです。俺が見切られたとしら、それは俺の責任ですからね。でも幸い交流は続いていますと述べました。
娘さんは高橋ジョージさんの家を去る前、ハイビスカスとレモンの木を買ってきて、これを私だと思って育ててねと言い残していったそうです。だから毎日のように写真を送っていますよ。花が咲いたよとか言って、部屋の中にはまだ娘の荷物が残っています。ここは必要な時にいつでも彼女が帰ってこられる場所だからねと述べています。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。